ヨーマが財布作ったよ。どうもよしごです。ちょっと照れとったの弟です。ちょっとこうなんだポってなっとった、ね。あの僕たちですね、普段革の財布やバッグを作る職人をやっております。このようにゆうじゅうやっておりますのでですね、職人の地位向上、賃金アップを目指し、日々、撮影に、このような数を励んでおります。これだけですか。はい、そうです。世界へ行くね。はい、もうちょいなんか欲しいと思うからもうないで、3、40回やってるやろ。今回は、あの龍馬が、うん、あのお財布作ったと、はい、いうことで、うん、もう完成してみたんですけど、はい、作ってる様子をですね、まだあの龍馬あの大吉で、うん、まあ、セッションしながらやっとるみたいなので、うん、はい、よかったら今から見てください、はい。ちなみに僕たちの作った商品は概要欄から見れます、はい。まずは革選び。今回龍馬さんシリーズ第3弾ラウンド財布の製作ということになってますが、それが手元にあるのが今回使っていく革ですかね。ラウンドでヒマラヤクロコのスノーホワイトっていうなんか最高級の5位やつで、これをラウンドですね、はい。あとこれヒロサンレッドじゃないですか。なんかこれ使っていいよって言われたんで。あ、マジですか、はい、太っ腹っすね今回初めて、はい、象革エレファント。あれ象革って今回初めてですか、龍馬さんの企画の中では。初めてだったと思います。なんでこの動画をこの3点でラウンドを作っていこうと思います。はい、はい、よろしくお願いします、はい。これはあれですか、内装ですか。今回は動画側に対してルガトーのオレンジ。あー、めっちゃいいっすね、ルガトーのオレンジ。新たな技法をまたちょっと出そうと思ってるんで、はい、期待して見てください。ヒマラヤのスノーホワイトはワープロの水色。おお、ちょっと攻めたカラーに、いろいろ考えたらやっぱ色入れてもいいかな、はい。内装はこれでいこうと思います。で、赤はエルゴマットの、はい、これキャメーロ。え、めっちゃ名前かっこいいですね。これ内装で使っていこうと思います、はい。これも経年劣化がめっちゃ早いんで、こんな感じで作っていきます。裁断します。裁断ですね。荒立ちして、はい、で身体を裏から張ってシワをなくしてから本立ちっていう感じの流れになります。そしてここで10秒告知。よいどん。さあ、さあやってみました。今回の10秒告知でございます。動画途中ですいませんが、10秒告知させてください。今回ですね、このルナ、ルナ今回な、なんとですね、このアミアミのね、革で作ってやらせていただいてます。このアミアミの革ですね、はい、やってください。詳細は後ほど。では引き続きやっていきます。めちゃくちゃ綺麗ですよ、綺麗ですよ。いきます。はい、うん、綺麗に抜けましたね。めちゃめちゃ完璧。めっちゃいい感じです。ありがとうございます。ここから音が消えます。なんと今回もまた音が取れていませんでした。残念です。このパートでは3種類すべてをのり付けして貼っていきたいと思います。ちなみにここの四角い革が貼られている部分は隠しといって、内装を貼り付けた時に見えないようにする部分です。これがあることによって内装と外装の継ぎ目が見えなくなります。ちなみにこのシャイニークロコはガラス玉でゴリゴリと擦りつけてできるものです。なのでヒマラヤクロコとは違い、光沢感が増しております。では塗っていきますよ。こちらはアドラーミシンといって、後ほど普通のミシンと何が違うかを解説していきたいと思います。マサさん曰くこのミシンが一番使いやすいそうです。ちなみにこちらはドイツ産のミシンでございます。こちらはゴールドの内装を使いながら試し縫いしております。そして今から本縫いでございます。こちらは外装に合わせてステッチもレッドで縫っていきます。さすがヒロサンレッド、とてもキラキラして破壊力が素晴らしいです。ここの縫っている音も聞こえたらとても臨場感があったんですけど、すみません。そして今回は特別仕様となっており、外装の象側に革を巻いていきたいと思います。ちなみにこちら新進工房でもなかなか見ない商品になる予定なので、買いたい人はぜひお早めにお願いします。個人的な意見ですけど、折り紙みたいですね。貼り付けていっております。個人的に素晴らしいと思うのがこのカーブの部分もきっちり綺麗に貼り付けていっております。今思ったのですが、こちらの色合い、龍馬くんの T シャツの色と同じです。やはり龍馬くんはグレーとオレンジの組み合わせが好きなんでしょう。引く寄せで角の部分をきれいに貼り付けていきます。ちなみに象革はワニ革よりレアな素材でございます。
では綺麗に貼り付けていったら塗っていきます。今回のステッチの部分はこの縁の色に合わせた色と同じ色にしております。こう見ると折り紙みたいですね。私の意見になりますが、今回大吉くんは以前より撮影力がパワーアップし、とても綺麗に撮ってくれています。ありがとうございます。あとはマイクだけです。色調整もしっかりしているのでとてもありがたいです。ちなみに次回はちっちさんの動画も上げていく予定なので、その時もよろしくお願いします。では縫った部分を火で炙って留めていきます。角部分もしっかり留めていきます。いや、個人的にこの角部分はとても難易度が高く見えます。素晴らしいですね。一度塗った部分をもう一度糊で貼り付けて塗っていきます。この手の込んだ素晴らしい技法です。ちなみに今回の財布の使用時間はほぼ丸々2日かかっております。今回龍馬さんが忙しかったために時間の合間を縫って作っていたこともあり、3日以上かかっております。しかし3日でこれ全てを仕上げるのはさすがにとても早い方だと思います。素晴らしいです。裏面はこんな感じでございます。そして夜に引き続きやっていこうと思います。今回はトルエンという溶剤を使ってコバの部分を削り、また塗って削りを繰り返し、コバを磨いていきたいと思います。これをすることによって素晴らしいコバが完成します。ここから音が戻ります。次は内装を組んでいきます。はい、芯を貼ってカード前のところです。こんな感じで、はい、はい、世界一綺麗なミシン。え、そうなんですか。へー、え、世界一綺麗ってなんでですか。返しが、はい、あと光沢感がめっちゃ綺麗ですね。アドラーっていうモデルらしくて、名前もかっこいい。面白い質問について、あの、毎回なんか変な質問お願いしますって言われてるんですよ。面白い質問って何なんだろうと思いながら、最初の第1でいろいろとっぴなこと聞いたじゃないですか。なんか純粋にじゃあこの3連休どうお過ごしになる予定ですか。あー、3連休は脱毛に行って、はい、いいっすね。配球を見る、うん、脱毛これで何回目ですか。全身ですか、ヒゲの方ですか。全身、天皇1回ぐらいか。天王寺で打ち放題20分2000円の場所あって、え、安っ。どうですか、実際20分ってどこら辺まで行けると思います。で、ヒゲ他のところの部位行くのはちょっと厳しいですかね。どこまでやりたいか。やるなら手の甲と髭、顔はやりたいんですよ俺は。あと脇もちょっとやりたいなっていうのは。でもあれ毛の長さに汗が付着することによって匂い発生してるらしいんで、うん、脇は脱毛してると全然脇側の匂いとか一切しないらしいんで、なのでちょっとそれはやりたいなっていうのを思ってます。ミシンの美しい点、このアドラーの綺麗なところを言っていこうか。じゃあ普通はここ辛いですよ、はい、ここちょっとこんもりしてる。あー、なんかいい感じにカーブってる感じが。そうそうそう、こういうのとか返しするのに逆なんやんか。返しがこっちは上に上げて返しをするっていう、いろんな魅力があるんやろうけど、ちょっと俺にはもう全部理解してるわけじゃないから。おー、めちゃくちゃいい感じですね。やっぱ俺その色がいいっすね。ルガとオレンジ。え、なんでなくなったんですか。通常の人気じゃなかったんですか。いや、そんなことない。皮がなんか仕入れづらいっていうか、はい、容器がやっぱ分かったりするから。おー、あのエナメルメロンとかも結構好きっすよ。色合い鮮やかだから。俺の友達もエナメルメロンの L 字欲しいって言ってますもん。あの薄さが結構いいっすよね。うん、表堂の途中でございますが、このような感じになっております。いや、さすがにスノーホワイトのこの白とグレーのコントラストは素晴らしいです。そしてこちら憧れのヒロさんレッドです。次の日、今から、内装のミシンかけていこうと思います。龍馬さん、今回の3連休どっか行かれたりしたんですか。ダーツバーにね、僕の方にも LINE がちょっと来てそれで行けずにとても残念でした。でもあの、いただいた LINE は面白かったっす。行きます。かわいい。
今回ファスナーの巻き方がちょっと変わってて、カードが張ってない状態で木型に挟んで、はい、ファスナーをここに巻くっていうやり方なんですけど、生地を巻いて、でファスナーを巻いて表胴を張って開けた状態で中身差し込むっていう感じのやり方です。じゃあ糊引いていきます。最後の仕上げを、はい、ならもう内装にマチつけていきます。このように内装を組み立てていっております。今回はもちろん全てオールレザーの内装になっております。今回は木型を使える財布と使えない財布があるので、とても手間がかかっております。感じ？いい感じっすよ。これは表はヒロさんベッドですか？これに関してはヒマラヤで行くと思う。あー、いいっすね。大吉は3連休何してた？俺京都行きました。京都あった京都行ってる。友達が家族旅行京都に行ってたんですよ。まあ俺がその大阪にいるわって話したら、うん、その友達のお母さんがじゃあ呼べばいいじゃんこの旅行にっていう話で、友達の家族旅行に部外者の俺が参戦するっていう。で嵐山行ってトロッコ列車乗って乗った乗りました乗りました。俺も最近乗ってんな。あ、マジっすか？なんか良さそうなのあったらじゃあ龍馬さんにスマホで送ります。で保津川下りもしました。そのまま下りました。一応雨だったんですけどギリギリなんとか行けてめっちゃ楽しかったっすね。なぜか友達のお母さんに誘われ京都旅行に行く大吉くんでした。なぜ友達の親に呼ばれることがあるんでしょうか。素晴らしいコミュ力です。反対側貼っていきます、はいはい、こっち側をちょっと。またまた次の日型から取って内装を差し込んでいこうと思います。ファスナー巻けたんで、ライトを差し込んでいきます。はい。あ、めっちゃ綺麗。ホバも綺麗にして、はい、ファスナーも綺麗にして、いい感じ。いい感じかな。お、めっちゃいい感じ。じゃあまとめいくか。そして完成スタジオに戻ります。あのわけで、作ってるところでございました、はい、今からあのその制作者のね龍馬&あのカメラマンね、はい、あの大吉来ていただこうということで、はい、で呼びますか。呼びますか。では 龍馬と大吉。はい、はい。高井が、あ、すいません失礼いたします。はい、あの龍馬むちゃくちゃいい匂いする。いつもあの弟に動いてれば余計そう思います。象の菌でね、牛乳吹いた匂いします。いい匂いって言われるんですけど、ね、行きましょう。じゃあ今回何作ったんやろ。あ、そうやろ。ジャルの家でやってください。では本題、今回財布3つね。エレファントのラウンドですね、うん、で、チャニクロコの赤、いいですね。あ、引き手も、引き手も、あ、本当だ、引き手もで、ヒマラヤクロコのこれスノーホワイト。龍馬さん、じゃあ軽くあの商品説明していいので、じゃあ右からちょっといきますわ。画面上やったら左側か。象側が表胴になってて、うん、内装がルガ島のオレンジ、うん、全部減り返しにしました、今回。でもこれ、ちょっとデザインを入れてきてる感じ、いいような、オレンジを入れるみたいな。こういう組み合わせが好きやから無意識にこうなってたって感じですけど、ああ、狙ったわけじゃなくて、生きてもすっげえうまいから、うん、ここに顔を巻いてるって感じですね、うん、まあこんな感じでちょっと、うん、
で、ヒマラヤ黒です。しかもスノーホワイト。スノーホワイト。めっちゃ綺麗な。めちゃくちゃいい感じにできました。コバがグレー。うん、めっちゃ綺麗な。にしましたね、うん、合ってるよな。ファーサーの色合わせて、ファーサーの色合わせてちょっとサイドがやっぱグレーやったんで、これグレー合うかなと思って、うん、興味コインでちょっとやってみたら、うん、案外いいなと思って、うん、で内装がワープロのブルーです。すごい、なるほどね。いや、かわいい色、いい感じにまとまったなと思って、一番僕気に入ってますね、これ。しかも、あ、内装生地シャンタンか。しかも、あの、街もヘリ替えちゃうもんな。これからの季節にぴったりですね、その色合いの組み合わせが。本当にいつも男が使うと木型使えないですよ。だから余計人手もかかるんで、この街の部分が取れないんで、うんうん、なんでちょっと厚み出して巻いたって感じですね。ヒゲでもかわいいな、それ足せるな。で、ヒロさんレッドですね、うん、もう憧れのヒロさんレッド、もう一回やります。これで次、あの憧れのヒロさんレッド、何腹だよ。でも何かしらの腹ではある。何かしらの腹ではありますね。で、もう見ての通り、もう真っ赤に、うん、すげえ、引き手の長期 で内装は、うん、テンペスティ の、キャメロ。これそうですね、うん、内装の引き手すげえ可愛いな、ね、しかもこれちゃんと落としてやって、めっちゃいい感じにちょっとまとまってめっちゃかっこいいやん。こんな感じですね。撮影の感想、大吉どんな感じで撮ってて、どんな感想。今回結構龍馬さんに密着して、前回より長めに撮影させていただいたんですけど、あの一つ一つのもう作業がすごい丁寧に時間をかけてしっかりやっていたので、なんでバスさん携帯いじってるんですか。違う、あのさ、ちょっと長いからさ、行こうか、連打で行こうか。10秒で、はい、連打で行くから、はい、はい、破壊に破壊された行くで。大吉レビュー始まります。行きます。はい、よーい、スタート。はい、はじめまして皆さん、やる気元気大吉です。本日紹介させていただくのはこちらのエレファント。エレファントの方なんですが、表側の方にオレンジ色のやつがついておりまして、グレーにオレンジが合ってるんですね。で、内装がこれアンティークな、はい、あーはい、じゃあヒマラヤクロールです。次は、これから冬にあの差し掛かってくるんで、こちらの中にそうね、ブルーが、白と合わって、これからバズる冬ってイメージですね。で、僕はこのタコみたいなヒラヒラがめっちゃ可愛いなと思います。はい、はい、はい、シャイニークロコ、もう僕らの憧れヒロさんレッドでございますね。もう、このヒロさんレッド、こちらのシャツに比べて光沢が増してるんで、ヒロさんのオーラがバリバリ出てる感じです。で、内装がヒロさん、あー以上。まあ、詳しくはホームページに写真、ホームページの写真で、まだあの、はい、まあ、動画の途中でもまたさせると思うんで、うん、よかったらそっち詳しくで、あのもっと詳しいね、あの細かいとこポイントね、気になる方いらっしゃいましたら、公式 LINE にぜひ登録していただきまして、まあ、気軽にコメントください。そしたらあのまたあの先ほどご紹介したね、あの山田ちゃんとね、専門家が詳しく回答いたしますので、よろしくお願いいたします。以上、もうじゃあもう、はい、ありがとう、帰って、はい、ありがとうございました。エンディング、今回あの引き手まで細かく内装も作ってるんで、まあ、かなり作り込んで出来上がってるかなと思っております。仕上がりもね、まあ、もちろんとても綺麗に上がっております。お値段ね、はい、発表させていただきたいと思います。お願いします、はい、これら全ては限定1本で、こちら象側の分ですが69,800円。次こちらの赤色ですね、ツヤツヤ赤色のお値段が168,000円で、こちらヒマラヤスノーホワイトのお値段が248,000円 で、はい、で今回あの、まあ、初のスノーホワイトのラウンドですか。そうですね、スノーホワイトはかなりレアなんで、うん、これに関しては多分もう次いつなのか分からんレベルですね、はい、基本バッグ作ろうと思ってるんで、じゃあ一ついいですか、はい、これ赤の財布やんか、うん、俺実は赤の財布使ってね、うん、自分で作ったやつ、多少色違うか、かもしれない、色変わってこうなるんかな、変論、色の数めっちゃ多いもんな。そうやな、で俺さ、あの自分で作ったけどさ、あの俺引き手さ、新種の引き手してんねんか、まあ自分の分やから、引き手カスタムするの面倒かったから、うん、でも龍馬の場合さ、うん、引き手変えた上にこの丸カン使ってんねんか、うん、普段うちあんま丸カン使えへんか、うん、引き手のこの丸の形と丸カン合わせて作ったんやと思う、うんうんうん、っていうのも全部あの随所に見受けられる。職人としてやっぱこだわり強いねでしょ龍馬。中減り返して作るっていうさ、うん、手間のかかるポイント、なんで説明していいか分からんけど、枠はめて作れないっていうさ、手間があるわけ。これ説明しにくいけど、これをすることによって手間かかんねえな。手間かかる、あの時間で言ったら3倍以上かかる。この時点ですごく長くなってると思うんで、はい、あのちょっといつも安心してご購入検討いただける新進工房の強み3つみたいなあるじゃないですか。今回割愛させていただこうと思っております、はい、今回分からないこととかちょっと気になること、ね、ありましたら、ぜひあの公式ラインに登録していただきまして、まあ、ご連絡いただきますと、まあ、あの専門家が直接回答いたしますので、まあ、安心して、検討いただけるかなと思っております、はい、土日祝はあのお返事できませんので、まあ、その辺どうかご容赦くださいということでございます。新作の情報であったり、まあ、そういったものを公式 LINE からあの優先的にご連絡差し上げますので、まあ、どうかあの登録していただいてね、お得な情報を、まあ、ゲットしていただければいいかなと思っております、はい、スノーホワイトやっと到着しましたとかね、そんなやつも今後盛り込んでいこうと思ってますので、はい、公式 LINE のご検討よろしくお願いいたします、はい、新進告知、さっきで十分刺さったと思いますよね、念押しでね。全然刺さってないよ、いつものこれ回してるんですけど、これ皆さん網闇って分かりますかね。素材ね、あのゴートでございます、はい、まあ、ゴートとはね、うん、ヤギの、うん、カードでございます、はい、東京の
川丼屋さんの新日光さんご紹介していただきました、リンクまだの概要欄貼ってるんで、まあ、よかったらねまだ見てください。フリーマーとかで販売されてるんで、あのものづくりされてる方とか、あの買えるんで、場所は浅草やったっけ。結構あのいろいろねパワーも仕入れさせていただいております、はい、新日光さんから、まあ、ご提案していただいた網網の、はい、まあ、このねゴートレザーね、はい、ルナ、27歳にまた作らせていただきました。あのすっげえキラキラしてよくないですか。これしかもこれ編んでるから革2倍いるんですよ、はい、そこにもね使っております、うん、ハンドルショルダーには栃木レザーを使用しました。で内装はいつも通りヘリンボンデニムを使用して作りました、うん、こちらの革なんですけど高野さんが廃業してしまったらしく在庫がなくなったら作れない可能性が高い。今回12万8千円でやらせていただきます。ですが初回限定ということで、はい、今回こちら1本に限り 20% オフの10万2400円で、もうあの今回端数切っちゃいましょう。そういうあのテレビショッピング400円切っちゃいましょう。そこまで言うなら今回あの10万2000円で行かせてもらいます。10万2000円でよろしくお願いいたします、はい、であのこちらあの革まだ多少ございますので、うん、リクエストございましたら公式 LINE からぜひあのぜひ、お気軽に、リクエストください。ではこんな感じでまだどんどん新しいもの作っていって、皆さんに、楽しんでいただければいいかなと思ってます。それではまた次の動画でお会いしましょう。ありがとうございます。さよなら。よし、OK。リョーマ戻ってくれてる。あ、OK。あ、値段。あ、値段さ、後で言うわ、この2人になって。なんならこれ置いてる。あ、置いていて、それ。はい、置いてきます。真ん中の正方形はホームページへのアクセスボタン。真ん中の丸はチャンネル登録ボタン。左は最新の動画。右はおすすめのコンテンツ動画です。最後までご視聴ありがとうございました。